はい、おいで。うん。はい、食べに行き。うん。大丈夫、大丈夫。まあ、おいで。うん。うん。おいで、コリン。コリンちゃん。おいで。うん。ちびちゃん、こっちやで。ここやで、ここ。うん。おいで。コリン。うん。頑張れ。コリン。うん。コリンおいで。コリン。うん。ここにあるよ。これやで、これ。うん。おいで。うん。うん。そうそうそう。うん。食べに行き。うん。うん。大丈夫、大丈夫。うん。そりゃそりゃ。よしよっしゃ。うん。よしよし。大丈夫、大丈夫。なんもないで。うん。うん。おいしいかい。うん。大丈夫やな。うん。よしよしよし。コリンはコリンもおいで。うん。コリン。コリン。うん。食べに行き。コリン。またおかんも。最悪やな、もう。うん。はい、おいで、コリン。この子の場合は繊細やからね。うん。おいで、コリン。うん。おいで、コリン。うん。子猫産んだって、子猫。コリン。こっちやで、コリン。うん。コリン、こっちやで。コリン。うん。ここ、ここ。ここやで。コリン。昨日どこ行ってたん心配したぞ。うん。おいでおいで。おいで。うん。うん。おいでおいで。うん。コリン。コリンご飯。うん。来た来た。チビスが来た。うん。チビスが来た。はい。ご飯ですよ。うん。チビちゃんここに呼んで。うん。おいで。うん。ほら。はい、食べに行き。うん。よしよしよし。よしよしよし。頑張ったな。うん。大丈夫大丈夫。頑張ったな。大丈夫大丈夫。はい、おいで。コリン。うん。おいでおいで。うん。よしよしよし。うん。うん。お腹すいたな。うん。おいで。おいで。うん。よしよし。うん。頑張ったな。うん。うん。これもおいで。うん。おいで。ここにおいで。うん。おいで。うん。大丈夫大丈夫。おいで。うん。うん。おいで。うん。よしよし。うん。大丈夫、コリン。うん。おいで。うん。おいで。うん。ご飯やで。うん。
うん。おいで。はい、おいで。うん。降臨。うん。食べに行き。うん。食べに行き。うん。よしよし。うん。うん。大丈夫やね。確認する。うん。何してんの、コリン。うん。うん。キビちゃんこっち食べるの。うん。コリン。うん。大丈夫やろ。うん。ほら。うん。はい。食べる食べる。うん。食べる食べる。コリン。美味しいかい、キビちゃんは。うん。大丈夫や。真っ黒で映りません。うん。コリンおいで。大丈夫大丈夫。見といたろから。うん。見といたろからおいで。キビちゃんはがっつり食っとれんけん。うん。おいで。おいで。うん。なんもない。おいで。うん。はい、食べに行き。うん。二人は食べに来る。うん。よしよし。うん。コリン大丈夫や。何してんの、コリン。うん。何してんの。うん。大丈夫大丈夫。やってんの、君らは。うん。ご飯だよ。うん。よしよしよし。うん。やっと食べれたな。うん。お腹すいた。お腹すいた。うん。うん。コリンちゃん落ち着かへんな。うん。はい、食べて、コリン。うん。大丈夫やろ。うん。食べて。うん。大丈夫、コリン。うん。大丈夫、大丈夫。うん。ごめん、ごめん。ごめん、ごめん。ごめん、コリン。うん。猫は逃げてしまいました。うん。まだ早いな、コリンは。うん。はい。コリンちゃんにはチュールをあげますよ。はい。チュールですよ、コリンちゃん。うん。うん。これはチュールいいな。うん。チュールやな。うん。待って。慣れてんね、これ。うん。慣れてんね、これ。ほら。うん。はい。うん。大丈夫、大丈夫。コリン。うん。なんてくるね、これ。でわかった。うん。はい、チュール。うん。うん。あ、なるほどね。わかった。はい、これ。うん。ほら。シャーチャーやろ。うん。いらんの。シャーチャーやろ。
ポンポンポン。はい、これ。うん。はい、どうぞ。缶詰もあげますよ。子供はみんな加えてもらったもんな。はい。はい。うん。おいで、コリン。コリン、大丈夫。うん。おいで。はい、おいで。うん。はい、おいで。うん。おいで。食べに行き。うん。はい、食べに行き。コリン。うん。コリン、ほら。チュールやで。ほら。うん。おいで、ちびちゃん。うん。おいで。はい、おいで。ちびちゃんの方がもう、コリンよりマシかもしれんな、ほんまな。ご飯食べに行き。うん。おいで。コリンが泣いてます。うん。おいで。うん。おいでおいで。うん。おいで。いいよ。食べていいよ。何怖がってんの？うん。コリン来た。うん。はい、食べに行き。うん。食べに行き。うん。コリン。うん。もう信用してもいいやろ、コリンちゃんも。うん。ほら、食べに行き。うん。うん。はい、食べに行き。うん。はい、おいで。コリン。うん。はい、食べ。はい、食べ。うん。うん。ちびちゃんが来ました。コリンは横で寄り添ってます。うん。大丈夫や。うん。うん。おいしいかい？うん。コリン大丈夫？うん。大丈夫？うん。お前らも中入りたいな。うん。仲良くできたらいいねんけどな、ほんまな。うん。夜食べんの？夜食べんの？夜やろ？うん。うん。うん。夜。夜。よしよし。食べる？食べる？よしよしよし。よしよし、これ舐めんのか。キュウリ落ちんか。はい。エビちゃんも、はい。うん。ほら、これ。うん。いいよ。はい。うん。はい、終わりやで。はい。水と舐める？舐めるこれ。はい。氷？
大丈夫、大丈夫。ああ。お前、最悪やん。今、コリンがチュール舐めとったのに、お前。何の用ですか？あ。